相談あるんだけどいい？何かね。付き合った時、女友達とも遊んでいいよとは言ったけど、さすがに遊びすぎじゃない？そう、そんなに遊んでないよ。じゃあ一昨日の子は誰？普通の女友達だよ。大丈夫だよ、浮気とかしてへんから。普通にそんなに他の女と遊ばれたらいい気分しない。先週の子は？普通の友達、浮気してないのに。男女の友好関係に理解ないし、よくわかんないから嫌だよ。全員キロと。規制の普通の友達ってどういう感覚なのかわからないんだけど。なんて言えばいいんやろな。妹みたいな感覚。おとといの子も先週の子も今までの子全部？全員妹みたいな存在だから安心して。何人いいんだよ、妹みたいな存在。何人いいんだよ。そんないないよ。何人？8人くらいかな。妹的な存在が8人もいるの。どんなラブコメだよ。別に恋愛関係とかないから大丈夫でしょ。まあ告白されたことはある子はいるけど。男女で複数人ならいいけど、2人で遊んだりするのはやめてくれない？告白されたことも遊んでるんでしょ。私がそれ無理だから。遊んでるけど浮気はしてないって。そんな妹たちに嫉妬するなよ。もっと心広くしようぜ。妹たちって言い方うざいしきもい。じゃあ私もいろんな男と遊んでもみんなお兄ちゃんみたいな存在だから安心して大丈夫で許せるの？女は遊びと本気の区別が下手だから。ナナが遊ぶのはダメだよ、多分浮気になるから。カズマが遊ぶのやめないならこっちも遊びます。妹的な存在もその理由も意味わかんない。男と女で脳みその作り方が違うんだから無理だって。特に女はその区別ができにくい脳みそだから。とにかくカズマがやめないなら遊ぶから、それで他の人好きになったらごめんね。そっちがその気ならこっちも妹たちと浮気できるからな。スカモをキスぐらい鳴らしとるし。はっ、お前浮気してんじゃん。若干冷めてきてたからもうどうでもいいや。ただのスキンシップだから。ちょっと言い過ぎた、気にしないで。浮気自白してて受ける。妹たちとよろしくやってろよ、気持ち悪い。ごめん、キスと言っても軽いキスだけだよ。体の関係までなってない。軽いキスだけだから浮気じゃないよって当たり前に言ってるけど浮気だからな。気持ち悪いって。ごめん、妹たち全員切るよ。妹たちってマジで気持ち悪いんだけど。別にもう切らなくていい、好きにやって。マジごめん、もう切った。いや遅い。遅いというかキスとか自白した時点で終わり。浮気ってただのスキンシップで。ここ日本。ごめん、海外と間違えてた。これからは日本仕様にする。これからも何も、もう終わってる。もうほんと冷めたからブロックする。妹たちによろしく。 SNS も番号もすべて消したからもう絡んでこないでね。やだ。